通に焚き火じゃない。ティッシュ入れると燃える。ティッシュまだあるよ。ティッシュあ、痛い痛い。ここまで火が届くよ。ティッシュしたの？溶けるよマリオ。テレビのやつみたい。ありがとう、もういいよ。マシュマロ焼きはしませんよ。ここにありますよ。焦げちゃった。いなくなる。灰のところにやってし、灰のところ。はい。